第294回トイック公開テストの結果発表。第294回のトイック公開テストの結果は、さあ、で始まりました。マチェチャンネルです。さあ、やってまいりました。第294回トイック公開テストの結果発表になりますね。はい。いよいよです。これで99回目のね、満点が取れたのか、取れてないのかがわかるわけです。何ですか？モンストの運極とかって何回も言われてますが、それをいよいよ知ることができますので、開けていきたいと思います。はい、今回こそ。サンタトイックの提供でお送りいたします。はい、前回ですね、私トイック遅刻してしまいまして、受験できなかったので企業案件動画できなかったということで、はい、今回はですね、きちんとやります。5ヶ月連続トイックアプリナンバーワン、ぜひ今使っている参考書のプラスワンとしてですね、やってもらえればいいんじゃないかなと思います。キャンペーンに関してもね、概要欄書いてありますので、まあ動画の最後にはですね、ちょうどおばたが来てたので、おばたが解いておりますので、大学受験の人が受けるとトイックってどうなのかっていうのも分かると思います。はい、では行きたいと思います。早速満点でやれば99回目ですからね、そんな難しいものはなかったっていう感想でしたかね。もうだいぶ前なんで忘れてしまっていますがCD プレイヤーの音声が止まった回か。男子オンリー会場だったんだ。そうだそうだ、そうその時に話してた関先生と同じ会場になった時以来の男子オンリーの会場でしたって言ってたんですけど、そこの関先生と会った男子オンリーだった会場が僕の遅刻していけなかった会場です。そうですね、試験官が初めてで、なんかいろんなミスがあった回でしたね。パート3、4がややなんて言ってますね。5は普通で、パート6がやや優しいで、パート7がややなんと言ってますね。はい、ややなんてなんかあやなんみたいな。さあ、では行きます。いやー怖い。住所のところ隠さないと見ないようにするんですよ、これはね。大変なんですよ、毎回これオンラインのを見ないようにして、ここでも見ないようにしてね、やるのね。でもね、慣れた。もうどこをやれば見ないでできるっていうのも分かってるのでいけるんですよ。はい、では行きます。第294回のトイック公開です。その結果こう、お満点ですね。はい、やりました。990点を99回、99を99ということで取りました。はい、運極ですね。294回ですね。やったー。正答率見てみましょう。まあいつもね、全問正解しての満点こそが本物の満点じゃいみたいなね、そういう流れもありますから、この満点業界意味わからんか。はい、ではいきます。リスニング、こう100、100、100、100、100。あ、全問正解ですね。はい、リスニング取れました。あ、パート3、4、やや難しいと感じたけど、全部合ってたんだね。なるほど。じゃあ、リーディングですわ。問題のリーディングです。リーディングの浴び目。はい、こう。あ、100、100、100、100、100。お、全問正解だ。お、ということで、リスニングもリーディングも全問正解ですね。100問、100問正解で、完璧な満点。パーフェクト。満点を取りました。やったー。まあ、トイックって全問正解しなくても出るので満点。99回目は全問正解で満点取ることができました。いつものこの下りやんなかったな。あと1回100まであと1回になりました。いや、6月の試験で取っておきたかったね。いや、最短で発表が8月か。うわー、どうなるんだろう。ふう、一安心。ではちょっと尾形の兄さん解いたんで、サンタトイックそちら見ていただきましょう。今回も自分が解いてないから横で解説してあげられてるので、そちらを見てもらえればと思います。どうぞ。じゃあ実際にサンタをやっていくわけなんですが、せっかくなんで尾形のお兄さんがいるので、はいどれぐらいできるのかやってもらおうかなと思ってます。トイックね、大学で必要になるので、まあこれは知ってるか知らないか選ぶだけなんで、知ってれば知ってる選ぶ。感謝す。大丈夫ね。ウェイブ知ってる？何じゃないですか。あれ、知らない。違うよ。放棄する権利を放棄するっていう意味のウェイブですからね。あ、これは知ってる。代わりに使う。はい、そうです。全く同じ。サブスティテュートね。あ、商業。うん、コマースじゃないよ、コメンスだよ。あ、いやでも見たことはあった、もちろん。コメンスはまあ早慶だったら知っといた方がいいですね。そうです。ターゲットに持ってる確か。ああ、望ましいかな。うん、そうそう、よしよし、戦略的にみたいな、うん、ストラティジカル、はい、コンターミネート、オセンス、それコンターミネートだあれ、OL、 はい、
顔礼儀正しい、うん、よしよし、あー、著しくみたいな、うん、大丈夫です。まだよく知らない単語が3個ありますね。復讐、あ、復讐、ウェイブで放棄すれば権利を放棄するっていう意味で、で、うん、トイックで出てくる場合は送料とかを無料にしてあげるっていう意味で、送料を請求する権利を放棄する、はい、で問題に行きます。そうです、ここです、見たかったのはどれぐらい解けるのか。おー、ん、何のそれですね。さあ4択です。ん、意味わかんないでしょ、はい、なんでワーカーたちができるじゃおかしいでしょ。グッズのプアクオリティ、質が悪いことができますじゃ意味わかんないでしょ。ああ、ビーコンシャスオブジョキズキ、ちょっとちゃんとやらないと、うん、パーキングファイン、あ、駐車場の罰金料金みたいなの、うん、放棄するみたいな、あ、それ請求しませんってことで、ああ、さっき出たやつが、そうそう、さっき言って、うん、ん、ああ、なるほど、トラ、あ、これかな、そうですね、川に習ったやつがすぐ出てくるの、はあ、あ、でもどっちかな、むずくないでしょ。え、アクアイアか、この、え、アクアイア正解、それスキルだもんだ。まあですよね、これで選択肢とか本文中にいるだけだからね、さっきのやつが、だからそれが正解になるとは限らないんで、うん、それがなんか紛らわしくなってて、うん、アクセスチルじゃないかな、意味わからないだろう。あ、そっか、どういうこと、接近できるルールって設立されたルールみたいな、設立だけじゃないんですね、スタブリッシュっていうのは、既存の規則だ、確立されたとか作られてるものなので、会社とかだけじゃないので、別にスタブリッシュっていうのは制定するっていうのもあるし、ルールを作るのがスタブリッシュです。ああ、福祉しか入んないでしょこれ、さすがに。正解、よかった、さすがに福祉しか入んないなと。でも終わらせなければならない、通るんじゃないかな、終わらせる、はい、契約解除、契約を解除って言いますんだ、ターミネイターコントラクト、めちゃめちゃよく使う表現ですね、トイックだとすごい大事、リダクト知らない、あ、控除する、そう、エグゼクティブはまあ知ってた、さすがに、あれ知られない。うっそい。これ文法問題間違っちゃうだろうな。でも一瞬でもうスポークかと。スポークンだったら意味上の主語は何になんなきゃいけないですか？なんか、え、あれだ。SV の省略でなんか。そうだよ。SV の省略だったってことは主語は何になんなきゃいけないですか ?It is. 何言ってるの、あれ、え、何々 is spoken って言われたら何が来ますか、主語には。人。人じゃねえ、人じゃなくて。人だったら人 is spoken to。違う。何々 is spoken だったら主語には言語が来なきゃいけないでしょ、これ主語言語ですか、あー、そっか、目的語が、そっかそっか、エンプロイーズですよ、だって主語は働いてる人たちだから、働いてる人たちが喋られる、働いてる人たちは言語じゃないですから、だからスピーキングですね、働いてる人たちは喋る側です。これで俺の予想点数が下がってくるんだからね、これそうなんだ、そう、うん、はいはいはい、これよくあるパターン、あ、そ、リファ、いやでもリファはフィルムがないけど、だい、でも他に、はい、でも他にフロムが必要なわけではありません。あ、そうなんだ。当たり前じゃん、だってディファインだって出てくるわけで、なんとかの点で異なる。あったな、それはなんか。だから、significantly っていうのは差が大きいことを表す表現だから、違いが大きい。だから、増えるとか減るにもよく使われますね。それは差があるから。だから、significantly は比較級とも使われるわけで、それは違いが大きいわけです。
こういうね、考え方めちゃめちゃ総計大事だからね。比較級と使える副詞とか暗記してると言いますけど、そんなんじゃダメ。差が大きいっていうものと使えるんです。はい、これによって戻ると私の予想スコアがマイナス15点になってしまいましたはい、という感じでぜひやってみてください。やっぱね、大学受験までの知識とは違いますので、トイックっていうのはね、まあ、ただ被るところもあるし勉強になることもいっぱいあるので、サンタは概要欄に貼ってありますので、期間限定のやつもありますので、そちらもぜひぜひ見てみてください。はい、チェックしてください。サンタの Thank you for watching もうということで、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching